こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。突然だけど、今都市伝説にハマってるんだよね。うさんくさいイメージがあるかもしれないが、そうした何の役にも立たないと思われがちな知識や見解こそ話のネタとして盛り上がるよな。そうなんだよね。世界にはたくさんの都市伝説があるけど、東京に絞ったらどうなんだろう。もちろん、東京にも都市伝説はあるぜ。おお、どんなものかぜひ知りたいな。じゃあ今回の動画では、現在の東京に張り巡らされた鉄の結界と、江戸の街づくりにも生かされた風水について解説するぜ。鉄の結界、それはとても気になるね。それではゆっくりしていってねー。最初に江戸の地に拠点を置いたのは、平安末期の武将、江戸重次と言われているんだ。ふむふむ。江戸城については15世紀の関東騒乱期、江戸市が没落した後に室町時代中期の武将、上杉持友の家臣、太田道灌が築城したと徳川幕府の公文書、徳川実記に記録が残っているぜ。江戸城は徳川家康が築城したわけではなく、幕府が開いた時にはすでにあったんだね。ああ、そうだぜ。徳川家康は、江戸幕府を開くにあたり都市の整備に風水を取り入れたんだ。へえ、風水の歴史って長いんだね。風水は中国から伝わった思想の一つで、方角や物の配置などで気の流れを整える考え方だ。軍記物、東欧老子屋によれば、伊達政宗は家康の天下統一後も天下取りの野望を捨ててなかったと記されているぜ。天下を取るために、風水の力を借りていたわけだね。江戸から見て政宗がいる東北は鬼門だ。彼を牽制するために家康が風水を用いたと考えると、二人の力関係が見えてくるよな。うん、確かにね。そして江戸の街づくりを指揮したのは家康ではないんだ。また部下の武将でもないぜ。じゃあ、誰なの？天海というお坊さんだったと言われているぜ。その人は偉いお坊さんだったのかな？天海は天台宗の僧で、大僧正という僧侶を統括する官職についていたほどの高僧だぜ。その昔は比叡山延暦寺で修行していたが、織田信長による焼き討ちにあった後武田信玄、豊臣秀吉の懐刀としても活躍したんだぜ。ほう、そりゃすごいね。また、天海は生年がはっきりしていないんだ。そのため100歳以上の長寿だったとか、足利将軍家の私生児だったなど様々な説がある謎多き人物なんだぜ。随分ミステリアスなお坊さんだったんだね。そして極めつけは、本能寺の変で織田信長を討った戦国武将、明智光秀と同一人物という説だぜ。え、そうなの？光秀は1582年の山崎の戦いで秀吉に敗れたとされているが、実はどこでどのようにこの世を去ったかについては諸説あるんだ。例えばどんな？山崎の戦い後、光秀をかくまったという伝承が複数の寺社に残されていたり、改名して関ヶ原の合戦頃まで生き延びたという伝承があったりと、定かなことはわかっていないんだぜ。どこかで生き延びていて、天海と名乗っていてもおかしくはないわけね。しかし、あくまで一つの説にしか過ぎないぜ。天海が江戸の都市計画を進めていたのは三代将軍家光の頃だ。1616年江戸城の鬼門に寛永寺を創建すると、自ら住職を務めたんだ。ちなみに、鬼門というのは具体的にどこを指すの？鬼門とは北東の方角のことだ。ちなみに鬼門を恐れる習慣は日本独自の思想なんだぜ。今でも、鬼門という言葉はよく聞くよね。平安時代にはすでに疫病や天災を鬼に例えて恐れる文化があり、鬼の名がつく方角である鬼門は良くないと伝えられるようになったと言われているぜ。へえ、そうなんだね。実は、現在の東京もある結界によって守られているという話を知っているだろうか。東京に結界が、それは初耳だね。東京の JR 山手線とその中を東西に蛇行するように通っている JR 中央本線。この二つの路線図を見てみると陰陽道における対極図が浮かび上がってくるんだ。なんですと？対極図は白黒の勾玉を合わせたような構図になっていて、黒は下降を意味する影を、白は上昇を意味する陽を表しているぜ。わお。そして黒の中央にある白点は後に陽に転ずる陰中の陽、白の中央にある黒点は陽の中にあっても影を表す陽中の陰と呼ばれ、路線図の対極図を地図に当てはめてみると陰中の陽には皇居が、そして陽中の陰には歌舞伎町が位置しているんだ。つまり、わかりやすく言うとどういうこと？この路線図が設計されたのは第一次世界大戦中だ。空爆されれば甚大な損害を被るリスクを負いながら、東京にこれだけ大規模な鉄道を敷いたのは、陰陽道の気の流れで街を守ろうとしていたと考えられなくもないんだぜ。おお、なるほど。さらに火の部分を山の手と呼び、影の部分が下町と呼ばれている。公共悪いから守るために、
第一次世界大戦中にこの設計が行われ、このような鉄の結界を引いたと言われているそうだぜ。鉄の結界、なんだか強そう。さらに中央線は山手線の円に中に入るまでは一直線になっていて、これは高尾山からの木を都心に呼び込むためと、総武本線は成田山からの木を持ち込むためだ。さらに筑波エクスプレスは、筑波山からの木を都心に持ち込むためのものになるんだぜ。それで、ちゃんと効果はあったのかな？この開通によって東京の景気が良く、特に総武本線と筑波エクスプレスが集まる秋葉原が栄えたのは、見えない怨霊の力が働いていると言われているんだぜ。おお、なんか映画の世界みたいだよ。そもそも、陰と陽ってどういうことなの？天地間で互いに反する性質を持った二種の木だ。両者の相互作用によって、万物が作り出されるとされているんだ。日、春、夏、昼、東、南、日、男など積極的性質を持つものを陽とし、月、秋、冬、夜、西、北、水、女など消極的性質を有するものを陰とするんだぜ。へえ、なるほどね。陰は山の日陰、日は山の日向を表す。気象現象としての暗と明、寒と熱の対立概念を生み、戦国末までに万物生成原理となり、易の解釈学の用語となったんだ。そして自然現象から人事を説明する思想となったわけだ。ふむふむ。後五陽説と結合して陰陽五陽説となった。現代中国では、伝統医学の診断、治療に際し、陰陽相対、五根、陰陽象徴、天下を原理とする全体観的方法を展開しているんだ。生理、病理を理解し、治療方針を策定しているぜ。それをざっくり言うと、陰陽に関する概念は中国の思想から始まり、物事は陰と陽によって大まかに分類することができるといった考え方になるぜ。なるほどね。仏教で一定の場所を決定し、聖なる目的のために利用することを結界と言うんだ。界を決する意味で、界の境界を示す石を結界石と言うんだぜ。アニメなんかでも耳にするけど、いまいち意味はわかってなかったよ。山手線は北斗七星を分断する形で路線が敷かれていて、正門の首と胴を鉄の輪で分断することで、正門の陰陽の力を弱めることが目的だったという都市伝説があるんだぜ。わぁ、それはまたすごい話だね。平の正門は、平安時代の関東の豪族のことだ。平氏の姓を授けられた高持王の三男平の義政の子だぜ。学校でも習うし、知っている人が多いよね。青年は9世紀終わり頃から10世紀初めとされるが、正確な青年は不詳だ。一説には討ち取られた年齢が38歳とされることから、延喜3年と言われているぜ。生まれた年はわからないんだね。討ち取られた正門の首は一旦京に運ばれ、都王子で晒し首にされたんだぜ。その地には、京都神田明神と呼ばれる小さな祠が建てられているよね。ああ、そうだぜ。そしてその首は3ヶ月経っても一向に腐らず、それどころか毎晩叫び声を上げて京の人たちを震え上がらせたんだ。めちゃくちゃホラーだね。そしてある日首は東の方角へ飛び去り、京から遥か遠くの柴崎村に落下したんだ。正門の首が落ちた場所には、首塚が作られたんだよね。たたりを恐れた人々によって丁寧に供養されたんだぜ。正門塚、として広く知られているよな。志半ばで撃たれた平の正門の恨みは、想像以上に凄まじかったということだね。日本三大怨霊の一人として恐れられているぜ。ところで、首から下はどうなったのかな？胴体は、亡くなった場所から近い寺に埋葬されたそうだ。他にも、正門の腕や足、兜や鎧を祀った神社が各地にあるんだぜ。正門は体を分断されて祀られたということか。こうした埋葬は死海分葬と呼ばれる。強い霊を鎮めるための埋葬法だぜ。一箇所に集まると復活しそうだね。大正時代に関東大震災の被害を受けて塚が取り壊され、その跡地に大蔵省の仮庁舎が建てられたんだ。しかしその後大蔵省の役人や工事関係者が相次いで病や怪我に倒れ、当時の大蔵大臣、早見誠治を含む14人が亡くなったんだぜ。まさか、たたりがあったとか。その後陰陽を鎮めるために毎年慰霊祭が行われたが、第二次世界大戦に突入して人手や物資が不足すると慰霊祭も次第におざなりになっていったんだ。仕方のないことだよね。そして大嵐の日に大蔵省庁舎に落雷があり、瞬く間に庁舎は全焼してしまった。それも、平の正門のたたりと関係があるの。この事件が起こった昭和15年は、正門の没後1000年にあたる年だったんだぜ。偶然にしてはちょっと怖いね。高度成長時代になると、正門塚の周りの土地はごく一部を残して国によって売却されたんだ。もしかしてその時も何かあったの？買い取られた土地には新しく日本長期信用銀行が建てられたが、
深に面した部屋の行員が相次いで病に倒れたと言われているぜ。いやこれはもう、たたり以外の何者でもないよ。さらに時は流れて1998年、日本長期信用銀行が経営破綻したのも正門のたたり。いやいや、さすがにそれはないでしょう。こうした伝承だけであれば、崇徳天皇や菅原道真と同じく正門も過去の運用に過ぎないはずなんだ。うん、そうだよね。非業の死を遂げた人物の中で、なぜ正門だけは今でもたたるのか。その理由は東京を代表する神社と関係しているぜ。そこも詳しく教えてよ。現在、正門塚があるあたりにはかつて神田明神があった。同社伝によれば、730年に創建されたが天変地異が相次いだことから、1309年に正門も祀られるようになったんだ。うんうん。その後、神田明神は坂東武者のシンボルとして、太田道館や北条氏綱といった関東の覇者に崇敬されるようになるんだぜ。なるほどね。そして重要なのは、神田明神が江戸幕府とのつながりを深めたことだ。徳川家康が関ヶ原の前に戦勝祈願をしたことをきっかけに神田明神は幕府公認の江戸総鎮守となり、1616年、江戸城の表記門にあたる現在地に移されたんだぜ。それでどうなったの ?250 年後、江戸幕府との蜜月が裏目に出るんだ。明治新政府からすれば神田明神は、旧体制の幕府に贔屓された神社であり、さらに正門は、親王、を自称し、天皇に反落した朝敵に他ならない。その結果、1874年に正門は神田明神の本殿から外されたんだぜ。東京の人々はこうした措置に納得したのかな?いや、誰も納得はしなかったぜ。神田明神は幕府公認の聖地であるとともに、江戸庶民からの信仰も厚く、百戦錬磨の関東武者である正門の人気は高かった。その抗議として、天下祭と称された神田祭が10年にわたって中止されるなどしたんだぜ。そして、正門のたたりが語られていくわけだね。正門塚は関東大震災で倒壊し、跡地に旧大蔵省の仮庁舎が建設されることになったが、大蔵省の職員や関係者が相次いで亡くなりたたりと噂されたんだ。ふむふむ。そこで1928年には、旧大蔵省主催で鎮魂祭が行われた。神田明神宮司、同社と同じく正門鎮魂を担ってきた浅草日輪寺の住職が招待され、当時の蔵書も臨席しているんだぜ。へえ、規模が大きい鎮魂祭だったんだね。大手町という場所柄、正門塚の周りには常に政治家や官僚をはじめとする重要人物がいるよな。正門塚はその中枢に打ち込まれた鎖であり、政府や権力に対する庶民の批判が高まると、それを熱源にしてたたるのではないだろうか。なるほど。説得力があるね。平の正門と北斗七星の関係は、徳川家康時代の風水思想の名残なんだ。その二つが関係あったなんて知らなかったよ。家康は正門の心霊パワーを最大限に利用しようと、妙見菩薩の持つ北斗七星の力を結界としたんだ。正門は妙見菩薩の加護を受けたとされているが、正門こそが菩薩そのものだと考える人もいるようだな。心霊パワーを利用するって考えがなんだかすごいな。そして、東京にある7つの正門由来の神社をつなげると北斗七星が浮かび上がるんだぜ。それはどこの神社なの?紀王神社、鎧神社、水稲荷神社、福土八幡神社、神田明神、鳥越神社、兜神社の7つだぜ。へぇ?北斗七星が浮かび上がるとされている7つの神社には、それぞれ平の正門に関する由来がある。そして平の正門は歴史上有名な武将である反面、日本有数の怨念を持つ人物として伝えられているんだぜ。なるほどね。両面の力を持つ平の正門の強力な力を、家康は東京の発展に生かしたかったのかもしれないな。そうかもね。だからこそ正門が加護を受けたとされている妙見菩薩の力を発揮できるように、北斗七星の形になるように正門の御霊を祀ったという説があるんだぜ。とてつもない怨霊だったということが改めてわかったよ。平の正門の結界を壊すと東京が滅びるレベルの災いが起こる、という話もあるんだぜ。どんだけ?あの有名な関東大震災が起こったタイミングは、ちょうど明治政府が北斗七星の結界を壊した時なんだぜ。うわ、どうして結界が壊れたの?明治政府は徳川家康が作った北斗七星の結界をあまりよくは思っていなかったそうだ。そのため、家康が作っていた平の正門にまつわる結界を壊して、明治政府樹立に尽力した人の魂で新しい結界を作ろうとしたらしいぜ。どんな結界を作ったのかな?まず北斗七星の結界を山手線を作って壊すんだ。そして平の正門の霊力を封鎖するために四角形が浮かぶ建物を新設する。四角形が浮かぶ建物って、青山霊園、谷中霊園、雑司ヶ谷霊園、築地本願寺の四つだぜ。ほほう。
兜神社と鎧神社の間に新たな鉄道と結界を作り、平の正門の首と胴を分断してしまったんだぜ。計画は順調にいっていたの？いや、明治政府の計画がうまくいくことはなく、山手線が完成する前に関東大震災がやってきた。そして築地本願寺が損壊したことで、明治政府が作りたかった結界が壊れてしまったんだぜ。あら、計画失敗か。もう一つ可能性として挙げられるのは、築地本願寺が壊れた時に、境内にある多数の墓地が和田堀廟所に移転したのも東京にとっては大きな打撃だっただろうな。そうなんだね。結界を失ったからかどうかはわからないが、その後東京を襲ったのが1945年の東京大空襲だ。東京を襲った B-29 が飛んできた方向が築地本願寺の方角だったので、新政府が正門の結界を壊したせいではないかと言われているぜ。もうこうなると、何でも結びつけてしまうよね。まあこのように平の正門の結界を壊すと、東京に大きな災いがやってくると言われているわけだぜ。あくまでも、都市伝説としてね。そして他にはスカイツリーだ。スカイツリーも結界に関わっているの？東京スカイツリーができた時に、東京結界が壊れたのでは、という説が多くの場所で聞かれたんだ。皇居から見た鬼門の位置に建てられたスカイツリーと、皇居から見た裏鬼門の位置にある東京タワーを結んだラインが、明治政府が張った山手線の結界を分断したのではと言われているぜ。それで、実際に壊れてしまったのかな？結論から言えば、スカイツリーができたことで東京結界は壊れていないぜ。スカイツリーだけでは火が不足しているが、その不足分は東京タワーが担っているんだぜ。おお、よかったー。そして東京タワーだけでは御用をカバーできていなかったため、スカイツリーが建てられたとも考えられるんだ。つまり、東京スカイツリーは東京結界をより強靭にするためのものってこと？ああ、そうだな。スカイツリーができたことで、レイラインが強化されただけでなく御用の力も強化されているんだ。ありがとう、スカイツリー。山手線が停車する渋谷駅と上野駅には有名な銅像がある。渋谷駅には八甲像が、上野駅には西郷隆盛が犬を連れた銅像があるぜ。二つの銅像の共通点は犬だね。八甲の銅像が犬なのはわかるが、西郷隆盛の銅像が犬を連れているのはなぜだと思う？飼い犬だったからじゃないの？西郷隆盛が連れている犬は銅像作成時にはすでに亡くなっていたんだ。西郷が飼っていた犬はオス犬の薩摩犬であったにもかかわらず、この銅像はメス犬だ。また、西郷隆盛の銅像を作った人物と犬の銅像を作ったのは別人であるのも不思議なところだぜ。ほう。それならわざわざ犬を作らなくてもいいような気もするよね。西郷隆盛が大の犬好き、愛犬家ということならまだしも、生前の写真を見ても西郷隆盛が犬を連れているのは一枚もないという話だぜ。そうなの？それなのに、なぜわざわざ犬を連れた銅像にしたのか。とても不思議だよね。渋谷と上野駅に犬の銅像を置くことによって、狛犬の代わりとしているという説があるんだ。公共中心にすると、渋谷駅と上野駅は端と端に位置する。神社の入り口に対になっている狛犬を模してこのような銅像が建てられていることで、山手線の結界の中にある皇居を守っているのでは、とされているんだぜ。おお、なるほどね。これが偶然なのか意図的なものなのかはわからないが、政府御用達の占い師や風水師、陰陽師は遥か昔から存在しているので少なからずその影響はあるかもしれないぜ。話が繋がっていくと、新たな発見があって面白いよね。そうだな。東京に何かあるたびに結界が壊れたのでは、という噂が立っているが、今のところ壊れた様子はないぜ。東京には様々な歴史があるから、歴史を作ってきた偉人たちの籠があれば呪いもある場所だよね。そういうことだぜ。結界の強靭な力で、東京は守られているわけだね。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったらチャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。皆様、ぜひお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。